まもなく水沢に到着です。お出口は右側です。水沢には1時間10分ほど遅れての到着となります。本日は列車が遅れまして、ご利用のお客様には大変ご迷惑をおかけいたします。申し訳ございません。次は陸中降りです。
まもなく立地よりお出口は右側です。次は前沢です。